きやけん。すごい。あ、違う。一言一言。触ってみ、触ってみ。見てわかるよ。結構この角度の方がわかるのかも。ね、こっちの方がわかる。ここも結構わかるんですよ。なんかスッて、ここ顎がちっちゃくなってる。顎ができてる。ちょっと大きいよ。